津勇樹、現役引退を発表。ロンドン五輪で大活躍。来季から J1 に昇格するジュビロ磐田は12月25日、元日本代表 FW 大津勇樹が今季限りで現役を引退すると発表した。2008年に柏レイソルに入団、11年にドイツのボルシアメンヘングランドバーハ、翌年にオランダのフェンロでプレーした。15年に柏へ復帰後は横浜 F マリノスを経て21年に磐田へ加入した。五輪では日本を勝利に導いてくれて、スペイン戦の歓喜の涙は本当にこっちも泣きそうになった。ロンドンの時、むっちゃうまくて、ああ将来代表で活躍するんだろうなって思ってた。怪我が多くの才能を制限してしまった。ボルシアで活躍できていれば全く違うキャリアだったかもしれんが、今のマリノスの立役者大津選手が持ち込んでくれた文化がチームのベースになってます。独特の攻撃センスはどこか日本人離れしていて見ていて楽しかったです。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録・高評価をお願いします。